はい、西谷です。今回はですね、初めての試みなんですけども、ノーカットで YouTube 動画をお送りしたいと思います。いつもね、ビジネスに関する話を動画配信してるんですけども、基本的には話した内容をいいとこだけ抜き取ってですね、皆さんにお届けしてるんですけども、今回はノーカット、つまり編集をせずに、まあ、テロップだけは入れるんですけどね、配信をして、まあ、実際こんな感じで撮ってるんだよっていうところもお見せしながら、かつ今日は研修形式でモニター使いながらね、皆さんにお話していきたいなというふうに思いますんで、ご興味ある方はぜひチャンネル登録と、そしていいねと思っていただいたらグッドと悪いねと思っていただければとお願いします。はい、ということで、はい、今日ですねテーマなんですけれどもこちらになります。名刺交換を制するものはビジネスを制すというテーマでですね、今日皆さんにお話をしていきたいなというふうに思ってまして、よく相談を受けます。第一印象を上げるにはどうしたらいいですかとか、お客様に最初に会った時に、できるだけいい印象を持ってもらうには何をすればいいですかみたいな話でね、よくあるんですけども、今日はもうビジネスの基礎中の基礎中の基礎基礎基礎ぐらいのもの、名刺交換ですね。はい、これ第一印象を上げるための、まあ、一番最初の関門かなというところになりますんで、皆さんも仕事する中でね、名刺交換をする機会あると思う。ほぼ皆さんね、あると思う。ありますよね。はい。ね。はい。で、その名刺交換で、じゃあ、どういう名刺交換をすれば、ビジネスの現場でお客様からいい印象を持ってもらえるかっていうね、全員に当てはまる、内容かなというふうに思いますんで、最後まで見ていただけると、皆さんの名刺交換での印象値がガバッと上がるはずです。なので、見逃さずに最後まで見てください。はい。ではですね、名刺交換で大切なことは何かというところからクエスチョンなんですけど、ちなみに上下さん、はい、名刺交換で大切なこと、何ですか？挨拶。素晴らしい。大事ですね。挨拶ね。先ほどもお伝えした通り、名刺交換は、印象が、第一印象が決まる最初の手段です。まあ、お会いしてからね、商品説明して名刺交換する人っていないと思います。一番最初にご挨拶するときに名刺交換をして、そこからお客様の話を聞いたりとか、自社のサービスを提案したりっていうことになると思うんですけども、名刺交換はですね、まあ、大きく年代であったりとかポジションに応じて2つにちょっと切り分けされる形かなと僕は思っていて、まず最初一つ目はですね、スキルがまだまだ未熟な新入社員から若手を中心とした名刺交換に求められるスタイルっていうのが、こちらですね、元気明るさ声の大きさと、逆にスキル成熟した場合、中堅社員からまあ幹部役員クラスに求められる名刺交換のスタイルっていうのは貫禄冷静さ声の太さっていうことでね、これは自分が今置かれているポジションとかステージによって名刺交換のスタイルっていうのは変化した方がいいよっていうのが今日僕からの提案です。というのもこれね、年が結構いってしまってから、まあね、いつまでたっても元気明るさ声の大きさだけでいくというよりはお客様がやっぱり求めていることが変わってくるんでね。だってそうでしょ、若手社員ってやっぱスキルも経験も知識も浅い中で、じゃあ最初の印象値でどう感じてもらえるかっていうところの大事な比重はやっぱりその人のまあ人柄だったりとか、その人のまあ勢いとか、ここに書いてるまあ明るさとかね、そういったところが一番こう見られるのかな。ところがじゃあ中堅社員になってね、明るさとか元気の良さ求められるかっていうとそういうわけじゃなくて、お客様はやっぱりある程度年齢もいってる、知識も経験もあるっていう社員に対してはどちらかというとね、しっかりと業務をこなしてくれるかっていう安心感とか信頼感を求めてきますんで、この貫禄とか冷静さとか声の太さみたいなところがねすごく大事になってきますよっていうのがまず大前提のお話です。で、第一印象で抑えるべきねチェックポイント、名刺交換をするときに、で今日のお話はどちらかというと先ほどお伝えした若手新卒社員から若手社員に向けた抑えるべきポイントがちょっと中心になってます。もちろん中堅社員にね使える話っていうのはあるんですけども、そこを中心に12項目チェックポイントを用意してますんで、
今から見せる12項目をね、これから商談に行くとき、お客様にご挨拶をするときに必ずチェックして、行くと、名刺交換での第一印象値っていうのが格段に上げられるはず。はい、じゃあこちらがね、その12項目になっています。まずは、第一声で決まる、手ではなく目で渡せと、文末は締める、一言加える癖つける、置き方に気を使う、名刺は下から、声を張る、堂々とする、自然な笑顔で自然体、ありがとうという自分から行けっていう12項目があります。浦瀬さん、はい、はい、これは分かりますか？まずは第一声で決まる、はい、声の大きさとか最初の初動ですか？そうですね。なんでも第一印象っていう言葉が物語ってる通り、最初の第一声が一番印象値を決める上ですごく重要になっている。なので最初の一手目の言葉を特に注意してほしい。さっき挙げた、じゃあ若手社員であれば声の大きさ、明るさ、ね、中堅社員であれば冷静さとか、ね、そのゆっくりしたスピードで落ち着いて話すとか、この第一声っていうのを特に注意して名刺交換まず最初トライしてほしいなというふうに思います。で、手ではなく目で渡す、これはなんか手元を見て渡すんじゃなくて目元を見て渡す。そうです。まあ名刺交換の時にね、よくこう自分の名刺を見ながら渡す人って結構多いですけども、より相手にねいい印象を与えようというところがあるのであれば、やっぱりこれね、自分の手元ではなくって相手の目を見てね渡すっていうのを心がけると、よりあなたの印象値を上げられるんじゃないかなというところがこの2つ目。3つ目、文末を締める。これはもう4デジのごとくですね。はい、これはあの商談の現場のトークでも同じことが言えるんですけども、やっぱり文末が締まってない、今日はよろしくお願いします、トゥモローゲートの西崎です、ありがとうございましたって言われるのと、トゥモローゲートの西崎です、今日はよろしくお願いしますという形でね、文末を締めていくのでは、やっぱりあの伸ばすとね、ちょっとこうだらしない印象を与えちゃったりとか、ね、締まりのない印象を与えてしまうので、文末をしっかり締めるっていうことも意識していてほしい。で、一言加える癖をつける、これはわからないです、考えよう、はい、一言加える、うん、名刺交換の時なんかあれですか、うん、例えば名刺でそこから会話をするとか、まあ、そうですね、そういうことです。あの、まあ、テンプレート的にね名刺交換する人っていると思います。クモノゲート西崎です、よろしくお願いしますっていうことです。で、これはこれで全然 OK なんですけども、できればもうそこの時点から印象値を上げていこうってなった場合は一言加えた方がいいね。例えばもういつも YouTube 見てますというのが一言入るだけでも、あ、この子ってうちのことちゃんと見てくれてるんだなとか、今日はお会いできるのを本当に楽しみにしてました、よろしくお願いしますって一言加えるとかね、そういう何かしら相手に合わせた一言を加えられると、より印象値上げていけるかなと思います。で、置き方、名刺の置き方ですね、はい、で、これはね名刺を渡した後もそうなんですけども、渡す前の置き方も含めての置き方です。僕は名刺をね、まあ大体付けに置くじゃないですか。そうしたらね、相手の方向けておくっていうのをちょっと心がけてますね。わかりますか？自分の方に名前がこう下に来るんじゃなくて、名刺があります。それを、こう。はい。こうね。相手が向こうから見たときにちゃんと見えるような位置に、位置というか、置き方で置いておくっていうのを心がけていたい。あとは名刺交換した後もそうですね。まあこれは当たり前の話なんですけども、基本的には役職順に左から順番に並べて、左からの場合がまあ多いんですけども、相手が座ってる順番通りに、役職順に並べていったりとか、一番上席の方がいらっしゃれば名刺ケースの上に置くとかね、そういった置き方にも気をつかなきゃいけないよというところです。で、名刺を下から渡すと。で、これはね、特にあの若手社員向けかなというところなんですけどね。はい、やっぱり、これなんか名刺を下から渡してくれたら気分がいいとかっていう話を言いたいわけではなくって、あ、この会社しっかりそういう教育をしてるんだなっていう風な安心感を与える材料になってくるかなというふうに思いますので、特に営業なんかでね前面に出てお客様とやり取りするっていう人は、特に名刺をね
下から出すっていうのを意識してはいかがでしょうかという話です。声を張る。これはまあ先ほどの第一印象 その第一声のところでも出てきましたけれども。まあね、やっぱり、なんかね、全部が全部体育会系みたいに行く必要はないんですけれども、やっぱりね、声がしっかりと出てるっていうのは、相手に対して不快な気持ちには基本させないですね。むしろ、もごもご、ぼそぼそと喋られる方が、こいつ大丈夫かなという形になってしまいますんで、しっかり声出すっていうのも意識していきましょう。で、あとは、堂々としようと。堂々とする。あの、名刺交換の時ってさ、なんか変にかしこまってさ、ピシーンってこう、立ってね、みたいな感じで、西崎でございます、みたいな感じで出す人っているんですけども、あんまり緊張しすぎなくていいし、変にかしこまらない方がいい。むしろ、この自然体で待つっていうのとね、ちょっとリンクしてるんですけども、リラックスした形で、堂々と対応した方がいい。相手が経営者だろうと、担当者だろうと関係なくね、これよく陥りがちなんですけども、社長にはヘコヘコするけど、担当者に偉そうみたいなね、いたりするんですけど、これ良くないです。どちらに対しても同じ姿勢で、で、自然体で堂々と相手に対して、今日はありがとうございます。モノゲートの西崎です。よろしくお願いします。お会いできるの楽しみにしてました。今日はたくさんいろんな話できては嬉しいです。みたいな感じでね、こうする方がいいかなというところがありますので、これが堂々としとけと自然体でっていうところで、一つですね。で、笑顔。これも大事よね。はい。最近もあったんですよね。まあ、パッと見の印象良かったんですよ。スーツパリッと着ててね、男前の子だったんですけども、全然笑顔がなくてね、話を聞いてても、なかなかね、あ、この子と仕事したいなってならない人っていますね。特に、名刺交換の時なんかも、あんまりこう、硬い顔とか、怖い顔で、時折ね、ニヤニヤしたらダメだけどね、ニコニコしようねって話なんで、自然な笑顔でね、柔らかい表情で臨んだ方がいいっていうのがここです。で、ありがとう。ここはもう名刺いただいたらね、お名刺いただきましてありがとうございますという形で、しっかりとお礼を言おうねっていうところだったりとか、あと最後自分から行くっていうのは、名刺交換するときはね、基本まあ、自分が営業をさせてもらう、形式であれば、もう基本は自分から行ってね、名刺を渡さなきゃいけないんで、待ってるんじゃなくて、自分からどんどんと名刺交換に行ってくださいねっていう、この12項目になります。何分ですか、ここまでで。13分です。まあまあありますね。はい。ということでね、まあ今日ざっと名刺交換で必要なポイント12項目話してきました。すべてね、書いてあることは当たり前のことです。ただ、この12項目をすべて意識して実行できてるっていう人は、僕年間でね、やっぱもう50人ぐらいは、もっとか、100人ぐらいは、名刺交換するんですけども、全部が意識してできてる人って、ほんの一握り。ほんの一握りだからこそ差がつく。なんでね、今日のこの動画を見ていただいて、皆さんの名刺交換がより良いものになって、ね、仕事の成果につながれば嬉しいです。いいなと思っていただいたら、チャンネル登録とグッドボタンを押していただいて、良くないなと思っていただいたら、バッドボタンを押していただいて、また、こういった講義、こういった内容でやってほしいという、ご質問とかね、名刺交換でこんなことやってるよっていうお話があればコメント欄にいただけると嬉しいです。では皆さんまた次回の動画でお会いしましょう。ノーカットでした。ありがとうございます。で、大丈夫ですか？大丈夫ですか？いや、難しいね。めちゃくちゃ難しい。ノーカットはなかなかないですね。ないですね。ライブぐらいですね。ライブぐらいですね。やりとり、ユラシとのやりとりもちょっと難しいね。ライブ配信やけんね。ライブじゃなくてよかったけどね。大学話せないんですね。そうね、はい。すいませんでした。はい。ちょっとまあ、これもね、勉強がてらっていうことで、またいろいろやっていきたいなというふうに思いますんで、はい、たくさんいいねがつけ、やりましょう。はい。はい。お疲れ様でした。ありがとうございます。